よいしょ。こんばんは。いっぱい人が来てくれてます。皆さん今日は何してましたか？入学式。そうなのよ。会社行ったらさ、新入社員っぽい方が昨日かな、いっぱいいらっしゃって、そうかって、新しい環境になる時期なのかって思いました。もうなんかそういうのがないからさ、私たち学校がないから社会人だし、だから入学式とか卒業式とか春になるとね、そういう時期だよね。新しいことが始まるっていう。新しい環境は得意ですか、皆さん？私は苦手です 苦手というか嫌いかも、本当に。なんか人見知りだからすっごい、まあ、多分信じてくれないけど、私のファンの人は多分もう結構知ってくれてると思うけど、本当に私ってさ、人と関わるのうまそうに見えて下手だから、なんか自分がリードしなきゃいけないってなった時は割といけるんだけど、新しい環境って絶対自分がリードしないといけないことの方が少ないじゃん、多分。わかんないけど、みんななんか同じ平等っていうか、すっごい苦手なんだよね。だからすごいと思います、挑戦というか新しい環境に乗り込む人、飛び込む人はもうそれだけでとてもすごいことだから、自分を褒めた方がいいと。私高校の入学式とか本当に一言も喋んなかったから、もうずっと下向いてたよ。なんか座っててさ、式が始まる前とかずっと。確か名前順だったっけ？自由だったのかな？もう、本当に地獄だったわ。でも、いい人たちに巡り会いましたから。よかったです。そのおかげで3年間乗り越えることができたので、自分から積極的に必ずしも行かなきゃいけないっていうわけでもないからな。来てくれたから。でも来てくれても困っちゃう人だから、私最初は本当になんだこの人って反応してた。今でもその子と話すんだけど、マジであれやばい人みたいだったからねって でもそのおかげで今があるのでね、大事です。全てに感謝です。人との出会いに感謝ですよ。あります？なんかこう、なんだろう、コツ？新しい環境でうまくやっていくコツとかさ。ま、私こういう立場だからさ、多分だけど、そういうね、ラジオとかさ、なんかこうインスタとかでさ、質問募集しますとかやったらさ、多分そういう質問いっぱい来るんだよ。なんかどうやったらうまくいきますかとか、どうやったらこう友達できますかとかいっぱい来るんだけどさ、まあそういうこういう立場とかこうお仕事してるから当たり前にそういう質問来るけどさ、でもさ、そういうこういう立場だからってさ、それが得意なわけじゃないからさ、結構こう私もなんか共感する方でアドバイスしてるけどさ、逆にさね、これ見てくれてるファンの人とかはさ、アイドルとかしてるわけじゃない人の方が多いかもしれないけどさ、でも私なんかよりそういうのが得意な人の方が多分多いんじゃない？私友達少ない方ですね
あ、さ、違う、深く、間違えた、狭く深くの人です、めちゃくちゃ。とりあえず天気の話しとく。一旦ダメじゃない、それが。一旦ダメな例じゃない、それ。今日天気ですねとか言って、やっぱグイグイ行くしかないんだ。そう、名前をなるべく言う。ああ、覚えてもらうためにってこと？一緒にバロシロ、バロシオ。え、引かれない？天気デッキ弱いよ。そのデッキ一ちゃん出しちゃダメだと思うよ、私は。それを出した時にはもう終わりなんじゃない？知らんけど。でも、それによって、あ、この人、頑張って話してくれてるんだなっていう好感度はあるかもしれないね。やっぱ趣味か。まあ、確かにな。最近どうよ？終わりじゃない？知らんけど。 最近どうよはもうダメでしょ。分かんないけどね。挨拶は大事か。出身聞く。え、それさ、き、あのさ、思うんだけどさ、出身聞くやん。え、東京だった時ってどういう話すんの？ 別に東京がダメとかじゃないよ。私がそういう経験あるから言うよ。東京の時って絶妙な反応されるの。で、そのそこにいる場が都心だったら、じゃあ家近いの？みたいな。ね？地方だったら多分盛り上がるんだよ。だから私は、あ、でも、おばあちゃんじゃ鹿児島で、とかっていう。頑張ってるでしょ。何区？え、23区外だった場合は？ なんとか市とかなんとか郡とかなんだな。 あ、でもそっちの方が話広がるのか。東京のどこ、まあ確かに東京のどこって話広がるのかな。お前どこ中？やからやん。練馬区。あ、確かに奥多摩とかまで行っちゃうと気になっちゃうかも。まあ、アニメの話は楽しいね。私は勝手に楽しいけどね。同じレベルのオタクじゃなかった場合、私損するんだよね。引かれて終わるけど。難しいんだよね、どの塩梅か。だからまず好きなアニメ聞いて、なんかこう探りつつ話さないと、最初からアニメだって盛り上がってこっちがオタクトークすると、そこまで詳しくないよってなっちゃうから、そう、同じアニメでもね。だからやっぱ新しい環境はね、むずいよ。趣味の話するってなってもやっぱ空気読みだから、これ空気読みのゲームしてるからね、人と関わるときはね。 今見てるアニメ、最近また君に届け見返してんだ。なんか春になると見たくなるんだよね。やっぱ春のシーンから始まるからかな。確かにね。まあ一旦ね、メンバーからの宿題でもやりますか。昨日あやめちゃんが配信してたみたいで、れんちゃんへ。ハートがまるで見えて、れんちゃんペに見えた。国家名の なんか丸みたいじゃない。 れんちゃん絵だって。めんめん、れんちゃんって最近呼んでくれてないけどね。かわいいな。最年少の3人で何かできるとしたら何したいですか？だって最年少の3人か。あやと、そうだね。え、何したいかな。私はでも何も提案出したくないな。なんか2人が決めててほしいな。でもやっぱ配信中で3人でやった企画があや提案だったから、滑り台滑りたいって。
何なんだろう本当に。どこでもいいな、なんかもう一緒にいるだけ幸せだからな。何だろう、あでも私やっぱ写真撮るの趣味だから2人の写真撮りたいな。顔が本当に可愛いじゃない、2人とも綺麗なお顔してるじゃん、整ってて。やっぱ被写体がいいとさ、どんどん楽しくなっちゃうから、私は勝手に2人が出した案のところ行ったとしても、勝手に私はずーっと撮ってたい、ただそれだけ。それでいいや、 Vlog とか撮りたいな。私はなんかあんまりなんか撮られるのあんまり好きじゃないっていうか、なんか緊張すれば持ってるけど、なんかこうスイッチ入っちゃうから。でもなんか自然体を撮るのはすごい好きなの、撮る側は。自然を引き出して、だからちょっと撮りたいかな。3人で Vlog を撮る旅。え、めっちゃ可愛くない？絶対いいじゃん。え、やりたいやりたい。最年少、何？三姉妹。スウェーデンの時って何ていうタイトルだった？3人で何か決めてたっけ、名前何かあったっけ。第2弾やりたいね。旅行行ってほしい。10万枚からどれだけ増えた、見てみる。 17万 増えたね、増えたね、あれから。いやー、写真撮りたいね。あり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 。え、絶対さ、嬉しいでしょ。みんなも。見てくれるっしょ、これは。え、何回でも見れそう。なんか自分たちでも見ちゃいそう。なんかさ、Vlog とかってやっぱりさ、なんだろう、撮るだけで満足しちゃってさ、実際動画作んなかったりとかするんだよ。ちょっとめんどくさかったり、時間がなかったりしてね。でもやっぱ作るとさ、頑張って。本当に自分で自分を褒めたくなるぐらいさ、いいものができるんだよね。鬼リピ案件だよね。ね、ほのぼの。確かに、あやもめんめんもほのぼのしてるし、私もなんかこう、静かなとことかすごい好きだから、穏やかな旅になりそうだね。でもずーっとあやめでてそう。そう、なんか2人って似てる、空気感が似てるとこあるから楽しそうだね。スロー再生ありです。ワートリの好きなキャラは菊地亜羅です。インスタで公開 せっかくならね、 YouTube で公開した後、未公開カットとか YouTube じゃない、インスタで載せたらめちゃくちゃ需要ありそうだね。ありじゃない？ということで、よし、やりますか、農業部選手権。今週の競技は桜吹雪を作ろうということで、ピンクの画用紙、これね、を使って、で、1センチかける1センチ以上の紙吹雪、桜吹雪を作ります。これ以上を作って、手でちぎってもハサミを使ってもどちらでも OK です。制限時間は20秒。最もたくさんの桜の紙を作れたメンバーが、プレゼントゲットです。で、メンメンが9枚でした。ということで、私は10枚以上叩き出さなきゃいけないということですね。20秒ってやっぱ意外と、麦指選手権地味にさ緊張するんだよな。普段こうやらない、なんか色を塗りますとかさ、なんか普段あんまやらない作業だからさね、なんかあれだよね、小学校の図工の授業みたいで楽しいよな。え、じゃあやりますよ。 いきます、よーい、スタート。1センチかける1センチ以上、1センチかける1センチ以上、1センチ
1日かける1日以上、こんぐらい。できました。やばい、9枚もないかな。いきます。1枚、2枚、3枚、4枚、5枚、6枚、7枚、8枚。惜しい、8枚でした。惜しい、1枚、2枚届かず。書きますか。惜しいな、私ってやっぱ動きとろいんだな。やばい、9枚って書こうとしちゃった。1枚持ったところで。本当に私って動きとろくてさ、最近気づいたことがあって、なんかやっぱ人よりね遅いんだなって思った。私ってマジで遅いんだよね。なんか準備してる時とかもさ、なんかリップ開ける動作とかさ、閉じる動作とか、バッグの中から何か出してしまう動作とかさ、なんかみんなのことをふって見た時にすごいやっぱ早いんだよね、テキパキ動いてて。だからなんかこうやる気なく見えるのかな知らないけどすごい遅いんだよね。時間の使い方がやっぱ昔からすごい下手くそで、なのに FPS ゲームするっていう。ゲーム得意な人に多いタイプなの？マジ？初めて聞いたんだけど。そうなんだ。え、なんでなんでなんで？そこにエネルギー使ってるから。なんでなんでだろう。気持ちの問題よ。まだ若いんだから。ちょっと待って、どういうこと？どういうこと？どういうこと？甘えてるってこと？ってこと。いや普通に多分、そう、時間のね配分がね、あの容量は悪くないんだけど、そうなの。エイペックスやってからリアルなあらゆるものが遅く見える現象それはないよ別に。それはないけど、なんかそれはないよ全然。だけどいろいろこうゲームの世界と重ねて見てるとこはあるかもしれない、多少。ライブの早着替えはめっちゃ得意です。ちゃんと寝てますよ。第二どんくさダービー。いや、どんくさくはないんだよね。どんくさくはないの。目は両目 1.5 です。マスラの前髪すごい言われる。嬉しい、ありがとう。配給の映画4回かな。いや、入場特典がやっぱ手に入れたいか。でも吉田がすっごいやっぱりハマってくれたから、多分もう一回行ってくれると思う。背景はツッキー。そう、吉田と配給見に行った後にゲーセン行ってね5個ぐらいフィギュア取ったの私マジで UFO キャッチャーとかうまいんだよね。吉田のカービィも取ってあげたわですっごいお荷物になりながらスポッチャ行った、二人でなんかその日すっごい頭おかしくて、夜だったんだけど普通にスポッチャ行って、でこうやっぱダンスとかしてるけど普段やっぱスポーツとかで使わない、ん？ス
スポーツとかで使う筋肉は使ってないから、ダンスって。久々にバドとかバレエとかやったら、もうあかん、続かない、全然。2人とも体力なさすぎて。でも結構長時間いましたね、マジでめっちゃいた。そう、マジで疲れた。で次の日仕事だけど全然体動かない。インタビューとかだったから大丈夫だったけど、朝起きるのがしんどすぎて今も筋肉痛です。 全然筋肉痛、全身。あのね、ダメだわやっぱり。自分のことをその学生の頃、学生って言ってももうあれよ、小学でいたら、あ、ダメでした。あんね、動かない体、全身筋肉痛でした。今も学生の気持ちでいちゃダメだわ、みんな。あんね、時間はね、やっぱねえ、抗えないよ。でもやっぱ年齢は関係ないんだよ。年齢は若いからとか年取ってるからとか関係ない、ちゃんとやってるかやってないかだから。私はもうだってほらやってないから、動くのとかもさ、踊ることだけだから。ライブはダンスだから。ライブでも筋肉痛になることはあるけど、やっぱ使い慣れてる筋肉を使ってるからか、あんまにならない、筋肉痛に。そうだから30歳とか超えても、30歳になってもやっぱりね、スポーツ選手とか現役の方とかいらっしゃいますし、やっぱ違うよね。だから私も今から毎日継続して運動してればまた復活するんだよねっていうのは分かってるけど、できないっす。 いや、日産のライブは正直レベルが違いましたね。普通のライブでは味わわないあのしんどさを感じました。あれはだってもう選手だもん、走り回って、日産もさ走り回ってるんだよ。しかもただ走ることが目的じゃなくて、マイクの重さもあるし、ヒールの高さもあるし、衣装の重さもあるし、手振ったりとか、うわーってやったりとかしてるから、あの本当にありえないくらい体ぶっ壊れましたね。でもあの本当にいい経験になりましたね。いや、マジで味わったことなかった、あれは。毎年日産そんなありがたいことありますか？そんなありがたいことある？ありがたいけどね。でもいつかはほら、体がもしかしたらね、その筋肉の使い方に慣れてくるかもしれないからね。有酸素運動いいよね、分かってるの。でもできないんだよ、やっぱり体力がなくて。でも私本当に一重にそもそも体力がなくて、昔から。そう、体がね、やっぱなんかあんまりエネルギー使うとすぐバテちゃうみたいで。そうだからライブとか結構、ライブ後とか人より結構うんってなっちゃうタイプなんだけど。そう、だから昔から長距離はめっちゃ苦手で、短距離戦でした。体力がある人とない人の差は多少ありますよね、人間なので。個人差はやっぱ楓とかはすごい体力あるなって思いますもん。運動得意だしさね。ということで明日のメンバーに宿題出しますか。明日は誰でしょう。クイズ、クイズ、クイズ。最近よく聞くボカロ、デコニーナさんの火花。あれはね、やっぱ何か聞いてもいいですわ、イントロからいいんだわ。なんでこぼすんだろう。 知らんよ、手が緩い。お、正解、綾乃。綾乃です。吉田綾乃クレストリーです。宿題を出しまほう。じゃあ決めました。 えって感じだよね。僕たち、私たちに考える暇は与えてくれないんですかってね、かわいそうに。吉田へ。
私と一緒にコスプレするなら何が良いと思われるか何だろうね。前さ吉田と一緒にさ、あれ吉田の企画でさ遊び行ったじゃないですか。その時にコスプレやらされたんだけど、別にアニメのキャラクターとかなんかそういうのじゃなかったからさ、ガチコスプレするなら何がいいかなって。いやだから好きなんだよ吉田ってコスプレとかそういうの。だからね、吉田へのクリスティープロデュースでやるなら何がいいかなと思って聞いてみました。てか吉田はね 何しても多分似合うんだわ、あの可愛い美貌があるので。そうでもやっぱ私はね、そんなね何でもかんでも似合うわけじゃないので、なんか決めてほしいですね。いやアニメのキャラとか、吉田だったら V とかかな、じゃないかな。てかさ V スポのキーボード買っちゃった、やばくない？私今ウッディン使ってるからさ、あの本当にいいやつだからさ絶対に買わないって決めてたんだけど、やっぱり可愛くて買っちゃった、やってしまいました。でもさゲーム好きでさ、やっぱりねお金とかさそういうのはやっぱ趣味に使ってるから、私はそこに使っているの本当に。洋服と か, なんか小物とかそのブランド品とかマジで手に入れないから、あのいいんです、そのために生きてるからね。買っちまいましたね。はいスクショ撮って、そう趣味大切、やっぱり趣味があるからさ毎日楽しいしさ、まあ、それだけじゃないけど趣味があるだけでさよりさ生活が豊かになるじゃない。だからいいんです、やっぱり普段さ頑張って生活しているじゃないですか、ご褒美ですわよ。だって私二十歳のご褒美とかそういうの全く知らしないタイプだからいいんですでしょ。最近8番出口したんだわ、おもろかったね。最近ハマっているゲームは原神です、みんなもやろう原神。あと1分ぐらいですが、今この時間がご褒美ありがとう。俺今バロしてるいいやん、原神魔原神魔ですよ、魔です。あバイオもやろうと思って、でバラだけじゃさ萎える時があるから、今更ながらエイペックス、全然今更じゃないよ、今のエイペックス面白いからね、やりがいはあります。というわけでそろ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 ですよ皆さん、明日のクリスティも見てください、よろしくお願いします。ということでありがとうございました、岩本蓮香でした、バイバーイ。